エコです。ヒメカです。カリアです。ユナです。ピンクラテ TB 始まるよ。イエーイ。はい、今回はレラオです。イエーイ。もう絶対拾ってあげにいけないし。はい、レラオということで、レラのことをみんなどんだけ知っているのかを試していきたいと思います。で、今は4人になってるんですけど、事前にレイラには回答の動画を撮っていただいたので、それを流しながらアリアたちがこうやってレイラは何がみたいなことを頑張ってここに書いていきたいと思います。はい、楽しみですね。どんだけみんなはレイラのことを知っているのか。今回もソーシャルディスタンスでお送りしております。では始めましょう。せーの、どうぞ。では早速問題いきます。第1問、最近ハマっているアーティストは。知ってる、知ってるけど名前忘れた。全然知らない人だと思う。メカが、ん、待って、レイラで最近ハマってるアーティスト、え、ちょっとそれは分かんない。ちなみにピティ大好きで、レイラと趣味合うなって思いました。え、待って、どっちか分からないけど、どうしようかな。もう難しいと思う。分かんないよ。待って、どっちだろうな。結構ニッチなところで食べって感じ。絶対分かんない。待って、分かんない。もうめちゃめちゃ可愛い。あ、可愛い。何人組ですか。ヒント出します。グループじゃない。アイズワンって書いてしまいました。ブラックピンクかと思った。え、同じく違う。一人、え、一人、ちょっとそれは一人の誰ブラックピンク一人JYP え、事務所で違うよ。 JYP そう、アーティストだし一人だって、めっちゃ難しい。1問目からハートのやつ来ましたね。一人の女性アーティストが安室奈美恵さんしか思いつかない。いや、同じく男しか思いつかない。安室ちゃんの曲しか流れてない今多分。これしか分かんないけど、これいいや。ハートをつけてくれたら。それでは回答を一斉にドドン。あらん、レイオイマークさんって書いてある。分かんなかった。ちょっと分かんない。一人ずつ言ってこうか。だからチョコ大好きなんだろうなと思って。チョコ好きって言ってた。
言ってた。言ってた。色的には。チョコとリング。色的には。色的には同じだから。すごい。ゆうきが1ポイント獲得。やばい、1ポイントもないよ。ちょっと不安になってる。第3問。昨日、何時くらいに寝ましたか？でも、VTR を撮影した時だね。うん。で撮影ぐらいからきっと早く寝たはず。でもさ、なんか、れいなちゃん、LINE の返信めっちゃバラバラだから分かる。そうなの。普段何時に寝てるけど早く寝てそうなイメージはある。わかる。それでは一斉に回答オープン。10時半ぐらいです。11時です。11時です。あ、11時です。11時っぽかった。何かもう10時半と11時になった、あ、本当に最初10時半に行ったことあった。では回答の VTR をご覧ください。何時？9時半ぐらいです。早っ、はい、びっくり、健康すぎ、めっちゃ早い、早っ9時半超早いじゃん。早いよ、めっちゃ早かった。健康体ですね、早起きしてそう。ではでは第4問。今行きたいところは？わかった。わかんない、なんでわかったの？よちなみに私も行きたいです。あ、わかった。今まであんまり行きたいと思ったことはなかった。じゃあわかんない。でも最近とっても行きたい。あ、わかった。わかった。わかった。合ってますよ。あ、でも待って。マイク同じじゃん。どうしよう。どっちなの？それでは一斉に回答をオープン。チクン。あ、直のさ、書き方が丸だもん。はい、最後は韓国です。ディズニーです。ディズニーランドです。韓国です。それでは正解をどうぞ。お願い、待って。行きたいところはディズニーランドです。違う、はい、やった。あ、でも全員同点じゃない？確かに。あ、1-1今、SS 戦だ。全員1ポイントずつで同点です。最後にかけます。それではラスト問題です。はい、無人島に行くなら誰を連れて行きたい？誰？この中ですか？ヒント、この中です。誰を？この中、この中。あ、スタッフさんも含めて？え、含めて？あれでしょう。一人ですか？一人。この中、全員モデルじゃなくて？そうかって思うんですけど。ちょっと理由、ヒント、理由、困った時に頼れそうだから。分かった。で、意外ってことは頼れなさそう。ちょっと頼れなさそう。頼れなさそうだけど強そう。強そう。1人しかいない。2人目でもからしたら知ってるみたいな。でも夢か、多分無人島行ったらめちゃめちゃ楽しみ。楽しみ。魚とか食べる。自分の家作りたい。あーね、出ましたか？ちょっと待って、変えます。変えます。ファイナルアンサー。ではでは、最終問題、回答を一斉にオープン。姫か。ムキムキ。やばい、絶対。しっかりしたいところあるしって書いてある。じゃあ、一人ずつ。石山さんか、ゆなちゃん。びっくりした。石山さん。自分のことで。じゃあ、この合ってるって選択肢2倍じゃん。ねえ。じゃあ、これは、あの、2番。もしこっちが出たら、はい、これ。ピッキーさん。頼れそう。でも、自分では頼れると思ってなさそうだから。ああ、そういうことね。いや、姫かでしょ。ムキムキ。ムキムキ。はい、ユナです。なんか頼れないって聞いて、あ、自分やなと思いました。あ、でもゆなちゃんから頼るって思われてる。ありがとう。ではでは、緊張の回答をご覧ください。ドキドキ。でも絶対合ってると思う、誰か。第5問。レイラがもし無人島に行ったら連れて行きたいメンバーは誰ですか？メンバー、ひめかちゃんです。なんで？なんか困った時とかに頼れそうな感じがします。はい。
メンバーでなんか小物かみたいなこと言いませんでした。メンバーウェブモデルメンバーではなくメンバー、ね、それだったらピティさん頼れないと思ってたということで、レイラ王優勝はアリアでした。いやもう無人島って聞いた瞬間この人が全力で楽しみそうだ。でも一回自分って書こうと思った。思って書いてて書きました。書き直さなければ。ではレイラ王の勝者アリアにはルナからウィンクのみたいな。いいなー。ちょっと休止しちゃいますよ。ではレイラさんお願いします。なんかうちら見ちゃったけど。チャンネル登録、通知オン、よろしくお願いします。バイバーイ。